じゃあそれでは、記者会見をしたいと思います。大変申し訳ございません。何を謝ったの？何した何した？当てちゃいけない人もいるから、ね、NG の人に大丈夫ですか？そういうのはないです。ないですか、大丈夫ですか、はい。じゃあそういうことで今日はじゃあたっちゃんと笠野さんで進めます。でまず第一に何を何をね。10月の今月の、今月21日土曜日。顔色が悪いね。これ顔色のとこないんだね。顔色が悪いよこれ。21日土曜日。そうやっとヘブンズロックで、うん、ヘブンズロック平安、平安やります。そう、皆さん、お誘い合わせの上ご来場ください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。たくさんバンドが出ますね。うん、いくつだろう。いくつ。そう、まずね、順番に教えた方がいいかな、もうそろそろ。どうするかな、教えちゃうかな。一番最初はね、まず、セブンスアベニュー様がいます。社会派セブンス。社会派セブンス、今回はね、もう皆さん何出てくるかもう分かってると思いますね。ね。ね。もうあれしかないし、今の問題としたら。鈴木宗男。ロシアと拷問だね。胸を、胸を、全員胸をっていうね。全員胸をいいね。やろうと思うんですから。まあ、その当日お楽しみ。もう本当に、ね、最初から来ちゃうんですよ。これオープン何時だっけ？4時。4時。ちょっと半端な4時。でも土曜日だからね、早く反動で帰ってください、皆さんね。あの熊谷に4時来てください。で、その次は、リュウちゃんの新しいバンド。セブンデイズ、これまたね、シークレットなんでね、どんなメンバーが来るのかわかりませんが、サーバーモンキープスとかも、モンキー、モンキー、サーバー、この順番通り、この順番通り、そう、モンキーさんすいませんね、ちょっと早い早いでなんですけど、皆さんこうね、金を揃えていくとこんな感じになっちゃいます、ね、いいですよ、はい、またね今回もモンキープスから全部持ってくんじゃないですか。違うじゃないですか、やっぱロックですからね。モンキープスが終わったら、ただどこ？こっち。満を持してスターカズ出ます。スターカズ今回のメンバーロッキーが出ます。すごい。で結局今回みたいに俺が出るんです。新バンドのはずだったんだけどね。知らない間になってました。そして。あスターカーズ終わったらマインタ、ね、で、マインタ終わったらチョコレート、チョコレートも今回何か考えてると思いますよ、何か多分全員が着ぐるみ出てると思います。それセブンスアーミーがいるからね。そしてヒップスか、ヒップス、はい、はい、ヒップス今回ね、2曲で終わりします。ちょっと待って、何つったってその後ね、セッションがすごいから、うん、セッションは長いんだよね、はい、本編より長いんだよね、そう、本編だって何して1曲8分ですからね、すごいよね、うん、そしてその間に音体クロードさんが出ますよ、そんでなんかね、ゲストが出るみたいです。そう、すごい、いや嘘です。この毎回この不毛なこと言ったりが長くて嫌なんですけど、ね、人がすごく多いんで、まだ倍ぐらいやってるかと思います。ほんで、で終わりだっけ、それで。で、平安も、ね、皆さん、熊谷も、もうこれを逃したらね、しばらくやらないんですね。21、はい、来てください。まあ、多分これで終わりじゃないかと思うんですけどね。ね、ですから、ぜひともいらっしゃってくださいませ。で、前売りが3000円でございますね、これは。安いんだよ。安いね。そう、すごい。あ、そう、それ、これすごいんだよね。今回、来場で、当日、に限り、クロさんからこの平安宮のステッカーが、ステッカーあるんだ、すごいね、先着じゃなくて全部この方全部になるだろうね、あんまり売れたなくこれのステッカーってあ、じゃなくてあれか、こういうやつ、そう、こっちのクロさんたくさんのやつ、あれのステッカーなんだよ、これはもう本当にプレミアで、はい、多分来年ぐらいヤフオクですごい高いと思う、70円ぐらい喧嘩割れしてるじゃん。はい、そうです。あ、そうだ、もう本当これプレミアなんで、みんな各バンドの知り合い、皆さん近場のバンドの人に言ってください。予約してくださいね。もちろんヘブズロックでも予約してます。で、うちのホームページでも予約してます。
はい、そして、ここでもう巷で今噂になってるんですけど、ヒップスですね、なんと、ラコシーナに出演します。それも、今バリバリの売り出し中の風天族と一緒にやらせていただきます。もうみんな秩父はみんな取り込んでっちゃう、絶対見てもらう。それとヒップスがやります。それもラコシーナですからね、超近距離だよ、いつも近距離だけどそっちかまでそう、もうバリバリの飲みながらね、マリちゃんの企画ですよ、なんだっけ、まーちゃんのお店はさつき商店さんの、 プロデュースでやらせていただきます。もうこれね、ほんとすごいんですよ、チケットがもうそろそろないんで、早めにさつき商店の方に行ってください、うん、ぜひ、ほら、ほんとね、ね、うん、見たらね、うんうん、俺たち見なくても風天族でも見たら12月の10日です。あ、そうか、うん、日曜日です、日曜日、日曜日何時かとか、時間がまだ決まってないよね。え、これで行くと、あれ決まってる、会場5時半、開演6時半になってます、うん、あ、です、あ、です。最初から見た方がいい、坂井さんから何かないですか。え、坂井さんからどうぞ。なんだっけ、平安の杉の週に、なんだっけ、高崎の、何したっけ、あ、やるんですか、うん、グルーブっていうところでやる。あ、そうですか、そうあ、おしっこみたいです電話です。たっちゃんが電話したんで、これで終わりです。じゃあ、バイから。